すごく僕たちも楽しみで、自信を持ってお届けしたい商品です。で、続いてフェローさん、結構謎に包まれてます。一緒にワクワクしながら楽しみながらさらに良いコーヒーライフを、一緒に楽しめればというふうに思っています。はい、皆さんこんにちは、クラスの陽三です。本日は2024年キクこれから販売していく商品を一気に、紹介していきたいと思います。その中で、今年もキクとしてさまざまなプロダクトをリリースしていく予定をしています。僕も昨日プロダクトマネージャーのなるおとゆっくり話して改めてどういったような商品が出ていくのかっていうのをざっとまとめて合計15商品ありました。でまだちょっと未公開なものであったりとか、実際リリースするかどうかちょっとわからないものっていうのもあるんですけれども、一気にこの15商品今年おそらくキクとしてリリースできるなってものを、紹介していきたいと思います。で僕の一番楽しみなおすすめなのが、15商品目一番最後になっているのでぜひ最後まで、ご覧いただいてください。でまず最初の商品になります。これパッと見てお分かりになられる方もいらっしゃると思うんですけど、フロードリッパーですね。クラスとバリアが共同開発している、コーヒードリッパーになっていて、こちらの方に関しては、現在も予約、受付をしているので結構もうすでに、日本そして海外でも買ってくださっている方が大勢いらっしゃいます。ですいません、お待たせしていて申し訳ないです。今ちょうど絶賛生産中なので、実際リリースまでもうしばらくお待ちください。で、ご存知の方申し上げたように結構多いかと思うんですけど、改めて一番下のこのベースが変えられるものになっています。なのでいろいろな、ベースを付け替えることによってフローっていう名前もその由来から来てるんですけれども、落ちていくフローレート、湯量スピードが変わっていく、いろいろもう少しゆっくりめであったりとか早めであったりとか、この形状によっていろいろ変えられるっていうのが一番大きな特徴です。今回このステンレスの素材なんですけれども、これもよく聞かれて、なぜステンレスなんですかってよく聞かれるんですけど、結局このベースをこうやってはめて、しっかりと漏れないようにするためにはもうステンレスしか、いろいろガラスとかセラミックとかもいろいろ試したんですけども、それしか方法がなくて、で、ステンレスになりましたと。でステンレスになることによって、熱伝導っていう観点からも非常にいいんですけれども、やっぱり一つ難点が、めちゃめちゃ熱くなるっていうところが、他のドリッパーでも似たような現象が起こるんですけども、今回これダブルウォールなので、実際やっぱり少しは熱くなってしまうんですけれども、全然触れるぐらいの熱さですと。でバリアさんとやっぱり共同開発させていただいている中で、やっぱり改めてすごいなと思うのは、そこら辺とかっていうのがやっぱり改めて僕たちも一緒にバリアさんと一緒にやらせていただいて、バリアさんのその技術力の高さがゆえに、これがダブルウォールのステンレス、このベースを変えられるっていうところを一緒に共同開発できたというふうに思っていて、なのですごく僕たちも楽しみで、自信を持ってお届けしたい商品です。ぜひこれもうしばらくお待ちください。で2つ目の商品です。こちらのバリアのこれもイボグラインダー、これもご覧いただいている方、多いと思います。 SCAJ でもお披露目しました。ハンドグラインダーにもなるし、こういった形で電動のグラインダーでも作動するっていうグラインダーになっています。なのでこれを押したらこういった形で電動式になっていて、USB で充電ができて持ち運びもできるグラインダーになっています。でこれも SCAJ でも非常に注目していただいているんですけども、多分春頃準備しているので、もう間もなくこれも直近で販売ができると思います。ただ個人的には、持ち運び用として、どこでも持ち運べるかっていうと、結構重さもありますし、結構サイズ感もあるので、どうしても場所を選ぶのかなというふうに思っていて、意外とそのご自宅でグラインダーとして使えるのかなというふうに思っていて、どうしてもやっぱりハンドグラインダーか電動のものになってしまうと、僕たちの BS3 とかオード、フェローさんのオードであったりとかあるんですけど、どうしてもやっぱりかなり大きくなってしまいますよね。結構スペースも取られてしまいますし、なかなかやっぱり小さいキッチンであったら、ちょっと難点っていうお声も、よくいただきます。でこれであれば本当にコードレスです。なので例えばキャビネットの上に置いてグラインドしたいなっていう時はもう出して、これ押すだけ、コーヒー豆入れて押すだけで、どうしてもやっぱり少し時間はかかってしまうんですけども、その間に
いろいろお湯、沸かしたりだったりコーヒーの、他の準備をしたりだったりとか、もうちょっと他の準備をして帰ってきたらもうできているので、終わったらまたしまえるっていう、それはもう一つ結構大きなユースケースなのかなっていうふうに僕自身は思っていて、でもちろん普通に置いてても全然かっこいいですし、なんかこれは僕たちも非常に楽しみに早く皆様に届けたいなと思っているプロダクトの一つになります。で、次になるんですけれども、これまたバリアさんの商品で、ドーシングカップですね。これは本当にアクセサリーなんですけれども、58mm のポルターフィルター、エスプレッソのポルターフィルターにしっかりフィットするので、これで BS3 であったりとかグラインドした受けとしてでそのままエスプレッソとかにも使えるっていうそのポルターフィルターです。補足して言うならば、バリアさん非常にそのアクセサリー、いろんな刃も変えられるってところをご存知の方も多くいらっしゃると思うんですけれども、こういったようなアクセサリーっていうのが力を入れているっていう印象がすごくあって、アクセサリー一旦これだけご紹介するのはこれだけなんですけれども、今後そのバリアさんとしてさまざまなその刃であったりとかいろいろ面白いプロダクトを、開発されているので、僕たちもまだバリアさんも正式決定しているので今回お見せできないんですけれども、そういったところもバリアさんすごく注目をしている、ブランドです。で4つ目の商品、バリアさんの最後の商品なんですけど BS6、 こちらはもうサンプル今ないんですけれどもSAJ とかでもお披露目させていただきました。多くの方にすごくこれも注目していただいて、これも今現在開発中で、まだ改善をしているという段階になっています。フラットバーがついているんですけれども、その 64mm のコニカルのバーも取り替えられる、フラットバーとコニカルバーが取り替えられるっていうところが一つの大きなポイントで、回転数を変えられるっていうのが2つ目の大きなポイントで、性能も向上しているっていうので、業務用でも使えるし、家庭用の非常に高性能な家庭用としてもご使用いただけるっていう、BS6 っていうのが今年発売される予定をしています。続いて5つ目、ブランド移るんですけど、オレアさんですね。これもまだサンプルはないんですけど、B4、この前もオレアさんの、B3 の Mark2 紹介したんですけども、次の、進化したバージョン B4 っていうのが出ます。でこれもまだ僕たちも実際サンプルとかもらってないので、検証とかできてないんですけれども、いろいろ話してたりとかウェブサイトとかでも情報公開されているので、ぜひチェックしてもらいたいんですけども、今いろんな形状、フロードリッパーのようにそのボトムその形状が変えられたりとか、広い形であったりとか、そのナローといってすごい細い形であったりとか、あと形状の中でもそのコニカル、円錐のものとフラットボトム、どっちがいいのかっていうそういった話よくあると思うんですけど、その間を取ったいいとこ取りの、形状 APEX ってオレアさん呼んでるんですけれども、これも全く新しいそのオレアさんが作った新しい造語というか、その抽出の仕方でコニカルとフラットの間の APEX っていう形状のものも出されるということで、実際どういったようなドリッパーになるのかっていうのは僕たちまだ全部分かってないんですけれども、オレアさん今まで素晴らしい商品たくさん出されてきているので、一つすごく楽しみな商品です。続いてオレアさんなんですけど、これはサンプルあります。ガラスのブルワーですね。これも多分春ぐらいにはおそらく、実際サンプルもあるので、出せるかというふうに思っています。ガラスの、オレアのドリッパーというのも初めてなので、本当に皆さんオレア、大人気のオレアのドリッパーを、ガラスとして実際使用していただける。やっぱり見た目とかやっぱり質感とかプラスチックポリプロピレンとか、とは全く違ったような触りなので、ガラスとして欲しい方、オレアのドリッパー欲しい方もすごくたくさんいらっしゃると思うので、これも楽しみにしてください。で、7番目なんですけど、オレアさん同じように、ガラスがあったように、セラミックの方もこれもその、素材ですね、素材が変わったものを、出されます。でこれはなんかタイで一応少しお披露目をしたみたいなんですよね。でそれも速乾になったみたいで、オレアさんそういうなんかステレスでの販売っていうのすごく得意なんですけれども、僕たちも欲しいなと思ったんですけど、いやこれちょっとタイで限定っていうことで速乾になりましたと。でもこれで一応そのプロダクトとしてはすごくフィードバックもすごくいいっていうふうに聞いているので、今その生産に向かって進めています。これもおそらく、一旦そのタイで販売したというのもあって、おそらく春頃になるのかなというふうに思っていて、なのでオレアさんは形状がちょっと違った
B3 の、ドリッパー、そこから B4 ですね、B4 のドリッパーになっていくので、オレアさんも本当にもう今年、楽しみなブランドです。で続いて8個目の商品ですね、ミルクシーマー、モーニングさんのミルクシーマードリームになります。これめちゃくちゃ楽しみです。僕もそうですし、うちのナレもそうですし、今一番欲しいってなってる商品なのかもしれないです。ミルクシーマー、僕たちもこれWPM の、ミルクシーマーっていうのをずっとこのクラス恵比寿川でも使っていて、意外とそのクラスでも販売してるんですけども、結構売れるんですよね。なのでその需要っていうのはやっぱりあるのかなっていうふうに思っています。ご自宅用で使われる方もいらっしゃいます。やっぱり小さいカフェとかで使われる方もいらっしゃいます。僕たちそのクラス恵比寿川でも本当に毎日のようにこれでラテを入れてるんですけれども、全然すごくハイパフォーマンスなシーマーです。ただやっぱり正直ちょっと見た目のところとかちょっとやっぱりごついですよね。ステンレスであんまりいろいろなコントロールは、温度帯とかはできるんですけど、いろいろコントロールできないと。ただドリーム、まずめちゃくちゃかっこいいです。はい。そして、いろんなミルクの質感であったりとか温度帯であったりとか、いろいろコントロールできる、いろいろスペシャルティーコーヒー用のカプセルメーカーマシンとして、知られてるんですけど、やっぱりそういう機械にものすごく強いので、ドリームとモーニングマシンとのセットでいろいろこれから展開されていくと思うんですけれども、モーニングさんのその開発力っていうのは僕たちも素晴らしいと思っているので、彼らが開発したミルクシーマーっていうすごく楽しみにしています。で次なんですけれども、シバリストさん、これもサンプルあります。おそらく3月ぐらいには発売されるということです。このブースターっていうこういうこれもなんかベースですね。でこれをこういうフラットボトムのこれオレさんのドリッパーなんですけど、置くことによってちょっと隙間ができるんですけれども、以前もこういう話をしたんですけど、やっぱりフラットボトムの難点として、どうしても最後の抜け感がすごく遅くなっていってしまう、湯だまりがしてしまうっていうところがあるんですけど、それを解決する隙間ができるっていうことと、これはシバリストさんやっぱペーパーフィルターでいろいろ研究されている中でベースとしてこの形状が彼らにとってベストっていうことで開発されたものを使うことによってまた違ったような味わいで、その抜け感、コーヒーの、フローレートですよね、コーヒーの落ちるスピードっていうのが安定してコントロールできるっていう、こういうブースターっていうのを発売される予定です。形状的には多分ここが同じ、ほぼ同じなので、フィルターもみんな同じ、フラットボトムのフィルターって同じものを使っているので、そこの形状は同じなので、どれでも使えます。なので例えばカリタウェーブの、定番の、フラットボトムのドリッパーとかあるんですけど、そういったものにも置けますし、こういうオレアであったりとかいろんなフラットボトムのものに、シバリストさん専用のこのブースターを置くことによって、いろいろな違う味わいを楽しめるっていう、商品になっています。で、次の商品が10番目になりますね。これもアクセサリーなんですけど、ブロックっていう商品です。グレーカノさん、皆さん大好き、今大人気のグレーカノの、アクセサリーをもいろいろ作っていらっしゃるっていうところで、このペーパーフィルターを置くブロックですね。なので、今あるかな、ちょっと待ってくださいね。失礼しました。ペーパーフィルター持ってきたんですけど、これを置く用のアクセサリーですね。こういったようなそのペーパーフィルターホルダー他にもあるんですけれども、コンクリートで、作られているとかであったりとか、デザイン性のところで一押しの商品になっています。なのでこういったアクセサリーっていうのも今後グレーカのドリッパーと、一緒にどんどん開発されていってるのかなっていうふうに思っています。これも多分春頃には販売できる商品となっています。はい、で、続いてフェローさん。これも僕たちの一つの大きなパートナーなんですけど、フェローさんの商品なんですけど、結構謎に包まれてます。フェローさん本当に世界いろいろ展開されてる中で、コーヒー界のアップルと呼ばれるぐらい、やっぱりそのアップルとかも、商品をリリースするまでに結構その秘密主義なところがあって、いろいろ話してるんですけれども、まだちょっと分かってないところが結構あります。分かってるものに関して説明させていただくと、大容量のケトルができます。なのでフェローのケトルっていう、フェローさんのこの EKG のケトル、これはもう本当に幅広く世界中で僕たちも日本のいろんなコーヒー屋さんとかで取り扱っていただいて、徐々に広まっている
定番の電気ケトルなんですけれども、これの、大きいバージョンが出ます。なので本当に、コーヒーだけじゃなくて、お茶とか普通にもうご自宅の電気ケトルとしてお湯沸かす用の電気ケトルとしてであったりとか、僕たちコーヒー屋さんとしてはカッピングとかに結構大量のお湯使うんですけれども、僕たちもここで2台回しながらもう1台、電気ケトル持ってきていつも 4台ぐらいでやったりとかするんですけど、やっぱ大容量のものが必要な時っていうのは必ずあって、そういった用途を想定していらっしゃるみたいです。なのでその電気ケトルが出ます。であとはその、カーターマグとか今僕たちもリリースして、販売させていただいてて、これもすごく人気の商品なんですけども、カーターキャリーって言って、これは僕個人のものです。今毎日使ってます。なので僕のクラスのステッカー貼ってるんですけど、こういった形で、そのままキャリーっていうのは、持ち運べるっていうことですよね。こうやって、持ち運べる用のハンドルがついたカーターのサーモボトルですねが販売されます。ペローさんの傾向としてはやっぱり結構そのドリンクウェア、そういったものがすごくアメリカの爆発的に人気になっていて、やっぱりその機能性、そしてデザインすごく、いろんなフェローさんいろんなカラーバリエーションとかも販売されているので、そういったところにももっともっと力を入れていかれる。で電気ケトルもそうですよね。そのコーヒーの用のケトルだけじゃなくて、本当に家庭で置いていただけるようなケトルっていうのを、開発されているということで、結構そのコーヒー好きな方にもそうですけれども、一般のご自宅にもっともっと商品をどんどん広げていきたいっていう思惑が感じ取られるのかなっていうふうに思っています。で最後に差し掛かったんですが、13、14、15、これに関してはまだはっきりとしていない、実際僕たちが販売できるかというのは分かってないものになります。その中で皆さんも見てるかもしれないもの、13番目がメティキュラスエスプレッソマシーンですね。 SCAJ、 前回の SCAJ でも僕たちのブースでメティキュラスさんと一緒にコラボさせていただいて、お披露目しました。もう多くの方にも関心を持っていただきました。アメリカのクラウドファンドでコーヒー器具系の商品で史上一番に多い金額を集めているメティキュラスなので、もう世界中から注目されてます。どこの展示会行ってももうみんなもうメティキュラスを見たいっていう、そういったようなすごく注目を浴びている商品なんですよね。クラウドファンドのあるあるなんですけれども、やっぱりどうしても開発に関して遅れであったりとか、いろいろ改善、いろんなところでお披露目している中で、僕たちもちょっとフィードバックをさせていただいたんですけれども、それも元にまた改善をされているっていう段階なので、いつ実際発売されるのがまだ分かっていない。ただ発売するのであればぜひ僕たちの方で取り扱わせていただきたいということで、いろいろコミュニケーションを取りながら心待ちにしている商品です。改めてお勧めさせていただくと、家庭用のエスプレッソマシーンでいろんな数値とかを事前に登録とかできたりとか、いろんなその湯量とか温度とか圧であったりとかっていうのを自由に変更できて設定ができる、世界で初めてのロボット式でレバー式のエスプレッソマシーンです。非常に美味しいエスプレッソが出ます。業務用のエスプレッソマシン、僕たちもちろん毎日使っているわけですけれども、本当引けを取らない、コントロールができるので、プロダクトとしては素晴らしい。ぜひ、いろんな方々使っていただきたいなと思っているプロダクトですけども、これはもう僕たち待っている商品になっているので、ちょっとまだ未定の段階です。でもう一つ、まだ未定なのが、キャニスターなんですけれども、キャニスターで今例えばアトモスの、キャニスターとかでこうやって回してすることによって空気が、排出されて真空状態になって中のコーヒーの劣化が、収まるっていうこのキャニスターなんですけど、これものすごく人気のキャニスターの一つですけれども、このキャニスターで今これをやらずに電気で自然に自動的に空気が出ていくっていうキャニスターを今見ています。もしかしたらそれが販売されるかもしれないですっていうところで、このキャニスターもものすごく人気の商品なので、ただどうしてもこういうふうにして手でやらなくちゃいけないっていうところをピッとボタンを押したら自動的に空気が出ていくっていうのは非常に利点かなっていうふうに思っていて、すごく楽しみにしている商品です。でようやく最後の商品になるんですけど、これが僕が一番楽しみにしている商品です。でメーカー言えないです。ただ、コーヒーメーカーになります。僕たちも今器具でコーヒーメーカーっていうのは取り扱ってないんですけれども、コーヒーメーカーもずっと欲しいんですね。
僕自身も個人的に欲しいし、機械でコーヒーを落としたものを、本日のコーヒーであったりとか、僕たちの京都スタンドで販売してるんですけど、バッチブリューのいい機械、コーヒーメーカーのいい機械がなかなかなくて、結構家庭用のものとかもたくさんあるんですけれども、性能が僕たちスペシャルティコーヒーやってる中でどうしても僕たちの味わいになかなかなりにくいと。業務用のものももちろんあります。いろいろな業務用のものを、僕たちも使っていて、ただめちゃくちゃでかい、めちゃくちゃ金額も値が張るという、その間のもの、その性能と、機能性のもののががっちり、本当にフィットしたものっていうのがもうずっとなくて、コーヒーメーカーこれめちゃくちゃ、僕たちも実際触ったことがないです。ただいろいろその機能のことであったりとか、いろいろその見せていただいている中で、いろんな設定、それこそ、最近のやっぱトレンドですよね。そのミティキュラスさんもそうですし、やっぱそれは海外メーカーさんのすごく強いところ、その有料のところであったり温度調整であったりとか、いろいろ本当にもう一杯取りから幅広い、それこそバッチブルー用の幅広い、大容量までできる。で1杯でもその何杯でも同じ美味しさになるっていうところっていうのは非常に素晴らしいなっていうふうに思ってます。もしそれがうまくいけば、やっぱりコーヒーメーカーでコーヒーを入れられている方々がすごくたくさんいらっしゃるので、ぜひその美味しいコーヒーとそういう素晴らしいコーヒーメーカーを掛け合わせて、美味しいコーヒーライフを僕たちも楽しんでいただきたいと思っていて、コーヒーメーカーものすごく楽しみにしているんですけれども、ぜひ今年中に発売ができるはずなので、心待ちにしている状態です。ではいかがだったでしょうか。器具として2024年15商品、まだちょっと未定なものもあるんですけども紹介させていただきました。でこれ以外にも今後 SCA、大きなイベントとして4月シカゴで SCA、展示会、アメリカの展示会があります。ここでやっぱりアメリカのメーカーさんお披露目されるものもたくさんあります。でその後6月ワールドコーヒーコペンハーゲンであります。コペンハーゲンもめちゃくちゃ楽しみです。いろんなコーヒーの祭典を通して僕たちも積極的に行くことによってとメーカーさんとお話しすることによって、まだまだこれだけじゃなくていろいろな新しい商品積極的に日本に輸入して皆さんにお届けしたいというふうに思っています。ぜひ皆様も何か欲しいな、こういった商品欲しいな、ネットで見てそういう風な情報とかインスタとかで公開されて、これあったら絶対いいなと思う商品とかあったら、もうどしどしコメント欄だったりとか、X、うちのなるおが日々つぶやいている X であったりとか、どこでもいいのでぜひコメントいただいたら僕たちも本当に親身に、積極的にいい商品を日本に取り入れたいという思いがものすごくあるので、検討させていただきます。ぜひ2024年一緒にワクワクしながら楽しみながら、さらに良いコーヒーライフを、一緒に楽しめればというふうに思っています。それでは、この動画が良ければぜひ、いいねとチャンネル登録をよろしくお願いします。また引き続き器具クラスをよろしくお願いします。それではまた次回まで。さよなら。